はい、おはようございます。朝5時15分の京都駅です。18切符に乗るを使うときはやっぱり始発から使うのが気持ちいいですね。やっと日が長くなってきたんで、長くなってきたとか日が早くなってきたとかね、これでね、明るくなってきました。今日は山陽本線の西へ、そしてその先へということで行ってきます。
山でよう頼みますね。福山です。7分停車で弁当を買いました。酒も買いました。右側です。開くのにご注意ください。
岩国まで来ました、今から岩徳線乗るんですけど、前2両やったのが1両になってるから僕それへんやんって感じです。はい、ちょっとね懐かしい岩日線最後の時のセレモニーをやってたホーム来ましたんで、ちょっと見てみましょう。同じぐらいの角度で行ってみましょう。はい、多分こんな辺で、ね、撮ってたんでしょうね。なんかあのホームの腰が深くも欠けてしまってるけどね。ね、でも今でもここにこう機械40がこう普通にこう並んでるのがすごい。2両繋いでくれてみたいな。なんか岩国着く直前にね、車内放送でどこやったかな、徳山からなんかどっかがなんか竹が倒れたかなんかで遅れてますから14時ぐらいまで動けませんみたいな話をしてたんやけど、14時まで動かないんで、これここ発がね14時40、34分が14時44分発な、遅れるんかな、ちょっとよく分からへんですね。とりあえず僕はもう岩徳線でここは一回徳山で行くんで、徳山から先別の列車が仕立てられたらそれでも OK やし、もうどんなのあかんかったら車内からワンポイントぐらい新幹線に乗りますから大井まで。
いい高水です。列車交換で止まってます。もう反対側来ましたんで、すぐ乗ります。
はい、おごおりです。16時10分までね、27分ぐらい止まるのかな、ええ感じで、こういったね、大きな駅でまとまった停車時間があると助かります。買い物できるしね。本席行ったらパッと買い物してすぐ船乗らないとダメなんで、ここで買い物できるならここで買い物していきたいですね。なんとびっくりしたことで、赤翼、赤翼、こんなところに来てますよ。びっくりしました。ということで、ちょっと買い物行ってきましたけどね、小郡って今、駅弁がないんですよね。山口号の時だけ、どこの駅弁やったかな、どこの駅弁が売りに来るんですよね。ですんで、残念ながら、セブンイレブンで、アイスクリームでこういう方だけでした。とはいえですね、まだ、この令和5年にこんな、のんびりした空気感があるのが、不思議に思います。そういえば、ここって、昔、592で運用外れた UFO バスがいっぱい並んでて、その中に100号機があって写真撮りました。上線も廃止みたいなことを言ってますよね。信じられない。まあ上線とかそういうの廃止対象でしたっけ、何でもかんないもんね、廃止という話になっているんで、もうちょっと鉄道やる気ないんやなっていう感じしますね。Shimonoseki Terminal. Thank you.
州方面というふうに表示されています。青色の席です。じゃあ今からですね、このシーモールの方に向けて、カンプフェリー乗り場の方に行きます。カンプ連絡船の方にね、連絡船の旅です。コロナの関係でね、食堂が今まあやってないということなんで、インスタントラーメンの自販機はある、インスタントラーメンと冷凍食品の自販機はあるって言ってましたけど、それでは寂しいんで、ちょっとそこの大丸で何か夜のおつまみ的な弁当みたいなものを買って、ビールは機内じゃおしゃれなのかな。はい、で、そうかね、駅って右側ですね、上の、上から行ったらいいんですけど、ちょっと今は下関の上の、このね、上のルートで行きますけど、さっき地下から上がってきたので、今下で行きます。はい、下関桟橋の方へ向かっております。今から船となると、まあなんかワクワクですね。船はね、ゆっくりできるし、風呂も入れるし、出港が19時で、手続き18時までにっていうことやったんで、今17時35分ぐらいですかね。まあ間に合いますね。はい、でこれね、下関があっちなんですけど、あっちで、あっちが下関駅です。こっちね、はい、でこっち、はい、下関ターミナル桟橋です。やっとコロナが明けて飛行機で行けたんやけど、船で行けるというのもまためっちゃ嬉しい。やっとなんかこの日常感が戻ってきつつあるな。まあ船ってほんまは当日に帰るのがええところやし、特にカンプフェリーは18切符持ってったらね、しばらく半額キャンペーンとかやってたんで、一応内電話できたらないって言われたけど、よく切符だけ聞いてみようかね、知らへんだけやったかもしれんし。下関フェリーターミナル見えてきまして、ちょっと煙突が見えてます。あれ、今日の船ですね。ターミナルが入ってきました。ここで乗船名簿を書くんでしょうね。生還連絡船を思い出します。乗船名品とネイルはカードで決済できますか。はい、ということは1620円の現金ね。わかりました。はい、はい、これ結局トータルは何本なんですかね。1500円と1600、そうですね、9000円と320円、トータル12120円ですね。わかりました、ありがとうございます。はい、はい、ということで乗船券ももらいました。みたいなね、下関釜山っていうのがあったら撮りたいんですね。それこそ旅情へね、青森函館みたいな感じで。はい、突き当たって左側110です。普通に面白いね、何でもある。レストランが中止的で、朝やってそうな雰囲気。え、そう食べていいんだ。
ではそこまで切れてまだ動いてないんですけどね、まあ、これも船の船のいいところでまず風呂入って、で、発出航前に早めに夜の1時ぐらいに着いて、ちょっと沖で停泊してから入港というふうにやってたんですけど、今はどうなんですかね、もうすぐ入るのか、それともちょっと待ってるのか。はい、もう散歩に進みます。ファミリアに食べることができました。おはようございます。ちょっともう着いてますけどまだ降りられないんで、もう一回風呂入ってきます。はい、朝風呂入ってきました。もう快適すぎます。こんな贅沢して限界な感じですね。はい、大浴場は実はここなんですけど、この部屋すぐ隣です。はい、8時からいうことやったんで8時まで部屋の中にいたらそろそろ始まりますと言われましたんで、今降りてきました。はい、今始まってますね。審査の方に向かっております。いつもはそのこれで税金交換なんですよ。はい、無事入関税関検疫全部終わりました。出国者、はい、入国です。でまず換金します。1万円をそのままここで換金します。ただ換金中です。今日のレートはうん、
え、カムさんみんな。はい、ということで、100万が938やから、まあ、また例によっての1万円が10万ウォンに近いんですけど、ちょっとだけ円が弱い状態ですね。じゃあ、そのままモバイルマイルでも980円の1日のやつにしましたんで、今日はこのまま行きます。はい、プサンフェリーターミナルですね。駅は、ちょっとビルで隠れてるんですけど、あの辺、まあ、この高いビルの裏側ぐらいです。歩いて、これね、直でピュッと行けたら5分ぐらいで行けるんですけど、道がこう行って、こう行かなかったので、大体10分ぐらいかかったかなと思います。はい、ただいまの時間が8時17分で、8時から下船が始まって、もう17分で、もう、ここに入れるっていうのは、ええな、これ。これ、ちょっと、なんか陸橋でも繋いでくれたら、ほんまに桟橋のように使えるんですけどね。風が強いですから、これ、やっぱり空中回路が、サインには繋がってますね。わざわざ下道で来たから、信号待たんとあかんようになります。はい。空中回路で、山駅までつながるようになりましたんで、本当に連絡線のように使い方、連絡線のような使い方ができますね。はい、そしてここから駅になります。山駅ですね。今列車ダイヤが見えておりますが、今のところ定時で運転しております。僕の乗る列車はここじゃなくてプジョンという駅からですんで、では地下鉄に向かいましょう。山駅の正面からですね、こちらです、地下鉄の乗り場の方に行きます。駅名を選択してください。プジョン、希望枚数を選択するか金額を投入してください。ということで、チケット出ました。1,140円というところです。日本と進行方向逆なんで、ソウルの1号線だけは日本と一緒なんですけど、はい、こっちが、プジョン方面、こっちですね。隣が3263。東南アジアの雰囲気の店があるって、何の店やろ。あ、違う。2両のものが入った。2両でも極力かな。순천까지무궁화호。순천10시20분이었는데はい、トリップドットコムで買おうと思ったら、当日が買えなかったんで、ここで買いました。で、ついでに、その先のね、列車も買えるかなってチャレンジしたら、いけましたわ。窓はね、っていうの、窓側の席に、って頼んで、他の駅のやつが買えるかっていうの、スンチョンから、ヨンさん。なんで4歳ってここから行けるんやないかみたいなこと言われたんやけど、こう乗りたいと、そこはもう実際でしたけど、これで買いました。まだ1時間あるんで、買い物と食事としていきます。ちょっと外行きましょう。市場の方で食堂行ってみましょうか。さっきのなんかお茶屋さんもちょっと気になるんで、ちらっと見ていきましょう。コーヒー、おでん、どうしようかな。まあ、通説ですけど、市場の中にうまいものありていますんで、市場の中にある適当なお店に入っていきましょうか。おお、市場って感じ。
魚が多いから。店はあるけど前みたいにこれ何も決まらんまま行ってるとまた最後わからんもん絡めなあかんようになるんで、ここビビンバ5000万円にしようでしょ。多分5000万円やったらあの昔の鉄の輪に入ったやつで蒸し焼きじゃないやつですけど、まあいいか。はい、ビビンバ5000万の、これ、ね、ビールが4000万で9000万です。まあ900円ってどうですね。行きましょうか。はい、朝からビール。休みの日ならではの贅沢。俺は海寝らせてみたいんです。寝かせて。飲めたもんかったやばい。まあもう今も日本でもメジャーな気がね、こうとにかく混ぜると。さっきのでかくて腹いっぱいですわ。これまずい。このペースで行くと夜食べられへんようになるんで、どうしようかな。列車の中食べへんというわけにいかないですから、軽いものを。さっきの店にね、あのコギマンドゥっていうのがあって、多分あの焼いた、ね、焼いたあの餃子みたいなやつかなと思うので、ちょっともし途中のスンチョンで乗り換えるんで、そこであれば買いたいなと思います。まあ旅行あるあるですけど、食べた後に食べたかったものが出てくるんですよね。どこで行きたかったな、これなんとか何件ケッチャーポーストね。はい、ジョンです。そもそも駅から出てすぐ右にもなんか食堂並んでんねんけど、ほんま何をしとったんやろな。一応これブラックコーヒーね、買おうかな、400万円。ダンキンドーナツあるんですけど、値段に行ってみよう。なんか人が多くなってましたね。タイムテーブルです。これやるのか。7:22のもう一本ありますね。で、今日のこれね、あの京前線の方がね、青梅6時17分のやつはちゃんともう一本まで行ってくれるんですけど、朝に全部スンチョンとまで。ソウル駅でこれね、あ、KTX か。始発の時からね、一応このコンビニでカバーできるんですけど、品揃えが特に食事系が乏しいので、やっぱり本当は外で買う方がいいですね。まさかやな、兄だけこう買ってコーヒー買って飲みますか。1500万円。スタードーナツも2本急に急激に高くなってきて、前500円ぐらいいったのが大体150円とかになってきたんですね。だから結局一緒ですね、1500円で。コーヒー今からブラックコーヒーが400ウォンなんで、それ買ってみましょう。しまった、さっき小銭、300ウォンしか小銭なかったけども、1000ウォンだけ読んでくれました。ブラックコーヒー、ブラックコーヒー、これ結局小銭が出てきますよ。量めっちゃ少ないし、だってこれは普通のネスカフェみたいなやつ、ね、コーヒーも買ったんで。あのちなみにこれ400本やけど、隣 の, このダンキンドーナツで食べ飲んだら、アメリカーナ、アメリカンのことでしょ、41,000ウォン、じゃあ4,100ウォン、10倍しますよ。はい、では、スンチョン行きの部分は、8番線からですね。結構たくさん
が入りますよ。医療編成ですからね。Thank you.